では、本日もドラゴンボールカカロットをやっていきます。いやー、ちょっとね、ナメック星来てまだ数回しか戦ってないけど、そんなまだ手応えかかっ感じないですよね。まってみた、敵に見つかっちゃう。あー、マジか、飛べないんだ。いや、了解。そしたらこのまま向かいますか、例のメインミッション。え、強そうな敵が出てくる。あー、いて、あー、やべ、来た。え、ここで戦ったらバレんじゃないの、大丈夫か。よいしょ、まあ先行。あ、やべえ、強い。あれ、普通に強いじゃないですか。マジかよ。あ、やべ、よし。あ、やばいな、油断してるとやられそうな気がする。よし、とりあえず1体目。あー、結構レベル高いな。全然高いじゃないですか、敵のレベル。よいしょ、当たってない。よいしょ、あ、ダメだ。ポン、おお、痛い。あ、やった、強い。やっぱ普通に当たってしまうな。ん、痛い。ほう、クリーンさんがいるからね、まだ戦おうと思えば太陽剣があるし、いけそうな気がする。1400だって、結構稼げるようになったな。あ、そうだ。言っといてなんだけど、飛べないんだった。空飛んで移動したよな。あ、ほんとや。でもやめといた方がいいですよね。そうっすね。あ、敵に見つかっちまったら元も子もないからな。確かに。あ、この穴なら身を隠すのにちょうど良さそうだぞ。お、来た、拠点。あ、あんなとこでいつまで暮らさなきゃいけないの。そうだよね。あれ、悟空とかってどうやってくんだっけ。クリリンさん、向こうに木を感じませんか。あ、本当だ、さっきの連中とは違う感じの木だな。今度こそナメック星人かも。あ、隠れろ、あっちから別の怪しい気が近づいてくる。え、誰だ。ブロンさんも早く隠れて、絶対にさっきやっつけた奴らの仲間ですよ。え、ドドリアさん、ザーボンさん来た。おお、めっちゃ多いけど、1、2、3、4、5、6、7、8、8人。行っちゃった。でも今のは一体何だったの。やばいね、フリーザ。ブルマさん、ドラゴンレーダーで確認してください。4つのドラゴンボールが集まってましたよね。持っていたのは あいつらかどうか。そうよ、間違いないわ。今のが4個のドラゴンボールを持っていたんだ。やっぱりそうか。ああ、ごはん見たか。はい、ものすごい力を感じました。ああ、やっぱフリーザか。あのチビ、ベジータよりもっととんでもないかもしれない。ベジータより強いって、そんな。ちくしょう、あんなやつらからどうやってドラゴンボールを奪うんだ。いやー、絶望的だね。よし、とりあえず S ランクゲットです。いやー、どうしようね、どうすんだっけ。お、レベルアップやりました。ブルマから連絡を受けた亀仙人は悟空にブルマたちの緊急事態を伝えた。だが悟空はこんな時のためブリーフ博士へ宇宙船を作ってもらうよう頼んでいたんだ。おお、素晴らしい。この悟空が赤ん坊の頃乗ってきた宇宙船を改造した宇宙船であれば、たった6日でナメック星に着くという。マジか。新しくできた船図で一気に回復した悟空はすぐにナメック星に向けて出発した。おお、すごいじゃん。それじゃあ、オラ行ってくる。早速
宇宙船の人工重力装置を使って修行しねえと6日間でベジータを超えなきゃなんねしな6日で相当すごいよね。ねえさっきの連中ここのドラゴンボールにまっすぐ向かってるわ。あ、そこの位置はさっきクリリンさんが今度こそナメック星人かもって言ってた気を感じたところだ。俺そこに行って様子を見てくる。僕も行きます。ちょっと待ってよ。私一人でこんなとこに置いとく気？ここの方がずっと安全だと思うけど。そういえばそうね。わかったわ。この洞窟の中にカプセルで家を作って待ってる。ごはん、なるべく木を押さえながら急ぐんだ。はい。おお。軌道のフリーザ一味、ナメック星人の少年を救え。ああ。飛べるようになった。あ、移動は自動か。やっぱりナメック星人さんたちの村があるんでしょうか。多分な。できるだけ急いだ方が良さそうだ。ああ、やっぱダメなんだ。分かってるな。はい。被弾や武勲術は耐えるんですよね。そうだ。敵に気づかれちまうからな。ああ、マジか。よし、じゃあこのまま行きますか。ちょうど道になってる？これ。あ、道になってんね。いいね。Z オーブが、もらえる。よし。じゃあこのまま進んでいきます。はい。おお、すごいすごい。めっちゃもらえる。かなり強そうなやつばかりだ。え？どうすればいいんだ？あ、ああ、釣りポイント。釣りポイントあるよ。何釣れんだ？ナメック星で。お。あ、やつら、何やってんだ？神様やピッコロとそっくり。ナメック星人だ。出てんだっけ？なんだっけ？私はドラゴンボールとやらを集めているフリーザというものです。ここにドラゴンボールが一つあると思うのですが。知らん。そんなものは持っておらん。デンデか。くそんな低い戦闘力でよくしらを切れたもんだ。あの機械でこの広いナメック星に点在するわずかな村の我々を探し出したのか。他の長老たちはとても素直に教えてくれましたよ。素直だと嘘を言いよって。いえいえ、こうしたら素直になられましたよ。ザーボンさん、見せてあげなさい。あ、これでお分かりのはずでしょう。これ以上意地を張ると次はその子供が死ぬことになりますよ。やばい。なんてやつらだ。ひどい。ドラゴンボールを集める目的は？なーに、つまらない願いですよ。私に永遠の命をいただこうと思ってます。やばい。この者がたとえドラゴンボールを集めても願いを叶えることはおそらくできまい。やむを得ん。だが約束しろ。子供には絶対手を出さんと。そうそう、初めからそうすればよろしかったんですよ。ああ、これを持ってとっとと達者に。ついでにあと2個のドラゴンボールのある場所も教えていただきましょうか。ドラゴンボールは7個集めないと願いは叶わないのでしょう。あ、ふざけるな。我々ナメック星人は仲間を売るような真似だけは死んでもできんぞ。やれやれ、
あなたもですか。やっぱりあなたも子供も死んでもらいましょうか。ああ、やばい。逃げろデッデ、逃げるんだ。はい。こっからどうやって逃げる。お、お、二刀流。しまった、スカウターが。これでもう我々を見つけられまい。おお、強い。みんなうるせえ。ああ、痛い。こんなガキぶっ潰してもつまらねえがな。やばい。まあとりあえず死ね。やべえ、ドロリアさん。やめろ。あ、なんだてめえは。お前なんか僕がやっつけてやる。 ご飯。やべえ、フリーザの前に姿現しちゃったよ。いいの、まあ大丈夫か。とりあえず太陽拳本気でいきます。よっしゃ、よし、ここのタイミングでめっちゃ殴っていきます。よいしょ、これでどうだ。あぶねえ。あ、やべえ、6000って6000ってめっちゃ食らったな。よし、とりあえず近づいて殴って太陽拳、これを繰り返していけばいける気がする。危ない。ほっ、よいしょ、ほっ、よし、上昇。やべえ。よし、気を回復。そして、クリリン太陽拳、今だ、このチャンスで。よいしょ、よいしょ、バセッコ。よし、ガードできるものは全てガードしてフィニッシュ。どうだ。めっちゃ経験値もらった。3万とかやばいね、すごい。よし、さすがクリリン。逃げるんだ、早く。おお。追うんですよ、ドドリアさん、捕まえなさい。目いっぱい飛ばせ、捕まったら最後だぞ。あ、やばい。追いつかれる。そうだ、ご飯、この子を頼む。あ、はい、ここで必殺技か。俺の方を見るなよ。来た。これでも食らえ、太陽拳。どうやってんだろうあれ。すげえ。やった、うまくいったぞ。ご飯、隠れるんだ。え、 はい。おのり、どこに行きやがった。強いね、クリリン。おお、めっちゃ使える。助かった。とりあえずブルマさんのところに戻ろう。お前、空飛べるか。はい。助けてくれてどうもありがとう。ねえ、君なんて名前なの。デンデ。おお、なるほどな。これでもう飛んでも大丈夫か。お、ベジータ。ん、お、フリーザのところから誰か離れたな。この木はドドリアか。お、ちょうどいい。今の俺ならやつ一人くらいやれ。お、ベジータでやる感じか、ドドリアさん。おし、襲撃せよ。今フリーザと出くわせば俺は終わりだ。お、あ、そうなんだ。慎重に動かねばいかん。来ました、ドドリアさん。ボロボロじゃないですか。
た。よう、ずいぶん久しぶりだな、ドドリアさんよ。貴様が単独になるのを待っていたんだ。フリーザさえいなければ、なんとかなりそうだからな。ずいぶん生意気言ってくれるじゃねえか。おとなしく、そのスカウターを俺に渡して消えるんだな。そうすりゃ、この場だけは見逃してやるぜ。そうか。ナメック星人の村を襲っていた貴様らの音声が途中で途絶えたから、もしやと思ったが、やはり貴様ら、スカウターをすべてなくしたようだな。こりゃいい。これで俺が近づいても分かりはしない。お、こいつが欲しかろう。渡す気になったか。お、ベジータ。あ、なんで壊しやがった。そいつがなければお前もナメック星人たちの居場所も分からんぞ。俺が言った地球という星のやつらはスカウターなんぞなくても相手の強さや居場所が分かっていた。地球にいた俺と同じサイヤ人もその特技を持っていやがった。だったら俺にだってできるはずだろう。すげえ。分かったぞ。俺が追ってきたチビどもは地球人だな。貴様、地球人と手を組みやがったのか。地球人だと？地球人がこんなところまで来るわけなかろう。何を寝ぼけてやがる。そんなことよりなんでさっさとかかってこないんだ。分かっているぞ。貴様は俺が以前よりはるかに強くなったことを知り恐れているんだ。スカウターで見たんだろう、俺の先輩を。煽っていくね。あんな数値は間違いだ。スカウターの誇張だ。来た、ドドリア戦。よっしゃ、早速攻めていきます。よっしゃ、こうか。あ、違う。あ、そうだそうだ、間違った。あ、やばいやばいやばい。お、いった。超強い。やべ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 。あー、いって、全身全霊を食らってしまった。これか、ギャリック4。よし、俺たちサイヤ人は戦うたびに強くなった。相手が強ければ強いほど俺も強さを増していく。地球で死にかけた俺ははるかにパワーアップした。それが戦闘民族サイヤ人だ。いやー、でもあれだね、あ、やべやべやべ。キャラクター変わると分かんなくなっちゃうな、これ。結構危ない。あ、危ない。よーし、気を貯めていく。よし、ベジータパワーアップ、いてほっ。強えな、ガードしたって全然食らう。あ、いてー、さすがに強え。いて、よっしゃ。あー、やばい、めっちゃ来るじゃん。相当来るな。おー、痛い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 。よし、殴ってるぞ。あー、やば、何、隙がない。痛い。どうする。あー、ギャリック砲も撃てねえ。あ、危ない危ない危ない。はい、嘘。めっちゃ強いじゃないですか。え、おー、強い。あー、やべえ、アイテムねえのか。やべえ、これはちょっとまずいぞ。いって、まずいな。ギャリック砲。あー、やべえ、ちょっとずれてる。あー、痛い。うそ、何これ、めっちゃ強くない。やべえ、当てられる。うわ、強え。うわ、それでもやってくる。いって、マジか。